い美味しいです。もう私さっき阿波踊りのレンの中にいたので、もう熱くなってたので興奮してたのでちょうどいいです。はい。皆さん飲みに来てください。はい、ありがとうございます。ここは、はい、そしてお隣のお店、こちらはどんなお店なんですか？こちらね、徳島県の神山町から参りました神山すだち鳥店という鳥店ですね。はい。なるほど、工場店にいらっしゃってます。そうですね。どうどうぞ召し上がってみてください。これ取ってよ。はいどうぞ。いただきます。大きい。そうですね。大きい。いただきます。すだちの酸味がね、鶏をね、すだちの果汁に漬け込んでますので、でこの神山町っていうのがすだち発祥の町で、すだちの生産量も日本一の町なんですよ。徳島の代表する産地が神山町です。